スタイリスト若狭の若狭チャンネル始まります。皆さんこんにちは、スタイリストの若狭です。今日はですね、先週ちょっとユニクロとかザラとかプチプラで、揃える秋のアイテム、おすすめアイテムをちょっとご紹介したんですけれども、今日はですね、それのちょっと続きというか第2弾ということで、秋にこう秋に使える楽して、おしゃれに見えるちょっとボトムの紹介ができたらなと思っています。はい、こちらになります。サテンのワイドパンツですね。もうウエストゴムになった超リラックス感のあるアイテムになるんですけれども、今シーズンこういったちょっとサテンパンツ夏から結構履いてる方多かったと思うんですけれども、若者をねちょっと中心にトレンドというかブームになっていて、若者の着こなしとしては結構ねオーバーサイズのトップスに、T シャツとかですねにハイテクなこうスニーカー合わせたりとか、ちょっとごつめなサンダル合わせたりとか、そういう着こなしでね、着ている方すごく多かったんですけれども、大人はね、さすがにそういった格好はちょっとできないので、大人エレガントにちょっと着こなす小技を今日はお伝えできたらなと思っています。で結構前にね、そのセールで買ったんだけれども、なんかまだちょっと残暑厳しすぎて、なんか暑くって、なかなかこれ履く元気がなかったっていうのが正直なところなんですけれども、どうしてもね夏服暑い時なんてもう T シャツになりがちじゃないですか、トップスが。そうなるとすごいなんかパジャマ感半端なくて、これをなのでちょっときれいめに着こなすのはやっぱ秋が一番いいんじゃないかなと思っていて、もちろんでもこれ冬のこうざっくりニットとかもすごい可愛いと思うので、それはそれでまたね、改めてインスタとかでちょっとご紹介できればなと思ってるんですけど、トレンドアイテムとして1個入れて、秋のファッションを楽しんでもらえたらなと思いますので、まずこれのコーディネートをちょっとご紹介できたらなと思っています。はい、まずはですね、シャツから合わせてみました。少し大きめな、シャツなんですけれども、きちんと感がやっぱり出るのでシャツ合わせはとてもおすすめかなと思います。やっぱこう動いてるとこう光沢感がいい感じで出るので、やっぱりねこう綺麗めに見えるんじゃないかなと思います。で小物合わせなんですけれども、やっぱりねちょっとなんかゆるっとしたパンツなので、足元とかはちょっとヒールでこう綺麗めに合わせたりとか、あとはこういうちょっと小物でパールとかですね、そういったのをちょっとつけると随分大人っぽくなるんじゃないかなと思います。でベルトなんですけれども、今シーズンベルトとっても注目なんですが、ウエストマークすることによってね、さっきとちょっと見え方が変わってもう少しちょっときちんと感が出るので、こういったスタイルが好きな方はウエストマークっていうのは今年すごくおすすめかなと思います。次はですね、ジャケットのスタイルです。もうこのねジャケット何度も登場して見飽きたっていう方もいると思うんですけれども、こういったねちょっと緩めなパンツ、やっぱりこうきちんと感があると大人っぽく、大人っぽいけど足元をこうスニーカーにすることによって、カジュアル感も出るので、すごく今年らしいスタイリングになるんじゃないかなと思います。はい、最後になります。最後はですね、こういったちょっと大きめの、デニム G ジャンですね、 G ジャンを合わせてみました。トップスね、こういったちょっとカジュアルめだけど小物合わせによってはこういうパンツも、きれいめに、大人カジュアルっていう感じで、着れるんじゃないかなと思っています。バッグはですね、こういったチェーンバッグだったりとか、足元は、こういうねパイソン系のちょっときれいめなブーツを合わすことにより、こう大人の、カジュアル感が出てすごくいいんじゃないかなと思います。ちょっとお団子があまりにもへんてこすぎてちょっともう一回撮り直したかったんだけど時間がなくてすいません、なんかあんまりそこは見ないでください。はい、以上になります。
皆さんいかがだったでしょうか。今回のサテンのパンツ、何か参考になったでしょうか。まあ、ちょっとね、光沢が難しそうとか、パジャマプーに見えないかしらっていう風にね、思ってた方も、先ほどの動画で結構、あ、大人っぽく着れるんだなと思った方も多いんじゃないかなと思います。まあ、とにかくね、ここ、ウエストゴムでめっちゃ楽だし、こういったね、まあ、リラックス感、あるもんだけど、光沢があるので、結構こう、トップス合わせによっては、すごく綺麗めに着れるっていうのが、分かったんじゃないかなと思います。まあ、色もね、結構、こういったちょっと明るめな色から、まあ、カーキとか、ゴールド系とか、まあ、いろいろ出てるので、そちらも自分のワードローブを見つつ、このパンツ1個、入れるだけですごいトレンド感満載になるので、秋ファッションから真冬にかけて楽しんでいただけたらなと思います。それではぜひ、いいと思ったら、チャンネル登録と、高評価ボタン、ぜひお待ちしてます。それでは良い週末を。